た剣の腕が上がったわ。私の力では奴らを倒せぬのか。かの者たちを癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。また強くなっちまったな。今楽にしてやるぜ。者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。
傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者に力を。してやるぜ。加減はできないぜ。また強くなっちまったな。これでどうだってんだ。ゼルド様、今おそばに参ります。どうやら全部倒したようだな。しかし、あの化け物は何なんだ？
少なくとも奴らの仲間じゃないようだぜ。もちろん、俺たちの仲間ってわけでもないけどな。まさか邪悪の力が。おそらく、その通りでしょう。もしかして、化け物たちもラングリッサーを狙って。そうかもしれない。よし、先を急ぐぞ。これが海賊として名を馳せた俺の力だ。